ず試合が間近に迫って現在の心境はいかがでしょうか。はい、そうですね、もうやることはやってきてるんで、まああと体重を落として当日やるだけです。はい、改めて対戦相手の印象というか、はい、まあ、単純に本当に強い世界レベルの、まあ、トップじゃないかなって思ってる選手ですね。はい、まあ、前回の試合はちょっと早く終わっちゃったんですけど、はい、まあ、今回はどういった試合をお見せしたいでしょうか。そうですね、やっぱり激しい試合、軽量一番ちっちゃい階級なんですけど、まあ、それでも他の試合に負けないっていうのを見せたいですね。はい、はい、ありがとうございます。はい、他ご質問ある方。はい、どうぞ。前回の俺がまず1回目戦う前に、はい、打撃でアドバンテージを取りたいっていうのがあるんですか。はい、今回どうですか。そうですね、まあ基本は変わってないです。はい、ただ前回より全体的にレベルアップしてると思います、自分は。はい、そのレベルアップっていうのはやっぱりはい、イージースタイルレスリングジム。そうですね、はい。これ1ヶ月間っていつから行くんですか。ちょっと待ってください、忘れちゃった。ちょっと待ってください、8月から9月、8月の本格、いや、ちょっと 9月でした。9月から1ヶ月ぐらい。1ヶ月。はい。あそこのジムっていうのは、はい、ジョージ・ローンズは、ああ、そうです。イジーさん、そのコーチのイジーさんっていう方が、ジョン・ジョーンズ選手とかのセコンドだったりしてる人なんですよ。ジョン・ジョーンズもなんか教えに来たりとかして？いや、ジョン・ジョーンズとかはそのイジーさんがそっちのジムに行って教えてるんですけど、はい、多分。はい、じゃあ別にこちらのイジースタイルレスリングジムに来てるわけではない。そうです。はい、ありがとうございます。はい、はい、他ご質問ございますか。一回、はい、ブルックスと、はい、本に触ったこと、試合をしたことが、はい、そうですね、やっぱりそのアメリカ行ったのも組み手がめちゃくちゃ速くて、もう一瞬で投げられちゃったんですけど、やっぱレスリングはすごい差があるなと思ったんで、まあ、そこを少しでもこう近づけていければなと思って、一瞬でもやれたのは良かったかなと思います。はい、他ご質問ございますか。どうですか。はい、はい、ブルック選手が、はい、先ほどのインタビューで、はい、なぜ僕がモンキーゴールドと言われているのか楽しみにしててくださいとおっしゃってたんですけど、はい、それに対してエッツ選手からは、あ、自分はどんなものを見せて楽しみにしてくださいと。そうですね、あ、なんですかね、モンキーゴッド、猿の神様っていうことですよね、多分。まあでも身体能力がすごい高いと思うんで、猿みたいに、はい、なんで、まあ、そういうのを見てほしいのかなと思うんですけど、まあ、自分はやっぱりその軽量級なんですけど、まあ、倒せるものをいろいろ持ってるんで、そこを見てもらえればいい、見てもらいたいと思ってます。はい、他